2月5日水曜日、おはようございます。釣り堀しみちゃんです。今日もね、pH 測定やっていきます。昨日ヤマトヌマエビをね、まあ超少量10匹ですけどね、入れてみました。食べ残しとか、あと水草がね弱ったやつとか、ちょっと清掃要因として入れてみたんですけど、まあ10匹じゃね何の役にも立たないかなと。あとまあ 4,50 は様子を見ながら入れていこうと思います。普通のヌマエビの方がいいのかな。でもヤマトヌマエビの方がいいのかな。スジエビみたいなのもね結構手に入るので、スジエビでもいいかなと思うんですけど、まあ、ちょっと様子見ながらねやってみたいと思います。で、水の透明度はね相変わらずすごく綺麗ですね。特に濁りもなくね順調です。で、水槽の池の表面にうっすら茶苔が生えてきて、ブルーというよりはね少しこうオリーブ色というんですかね、ちょっと緑がかってきたんで、魚もだいぶね落ち着いてくるんじゃないですかね。少し水槽の中で、ね、暗くなってきてるので、特に黒い魚なんかはね、カモフラージュ効果になってだいぶ落ち着いてくるのかなと思います。で、ちなみにあれですね、口細は結構弱いですね。最近になってポツポツってちょっとね死んでしまっている口細を最近ちょっとね目にします。なんか釣り場で出会ったおじいちゃんも口細は弱いからねなんて言ったんだけども、ここまでね結構ポロポロ結構な頻度でね、死んでる個体がいますね。で、フナとか金魚とかタナゴは一切死なないですね。やっぱり強いというか口細が弱いんですねこれね。体力がないのかな、なんだろう。金魚はタフですね。金魚とフナはタフだな。全然なんともないですね彼らは。で、水草ね、これアナカリス、水草が四つ角に入ってるんですけど、なんか水温低いんでね、どうなんでしょうね、まだなんか成長してる感じがしませんけどね。でもだんだん暖かくなってきたらね、こう、まあ、太陽の光もね少しここ入るところなので、まあ、徐々に伸びてくるのかなと思います。さあそれではね、早速ですけどちょっと pH ね測ってみます。で、昨日がちょっと待って、昨日がね昨日が 7.69、 その前の日が 7.78、 7.78 から 7.69 に、pH が下がりました。で、本日の pH はどれぐらいになるのか、早速ちょっと測ってみましょうね。よし、また忘れちゃうね。はい、じゃあスタートしますね。さあ、 7.69 から下がるのか。結構あれだな、2日3日4日ぐらい前からトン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 って下がりだしてきてるな。これそういうものなんだな。多分こうサイクルがあるんだよな、多分な。1周目、2周目、3周目とか、なんかある程度のピークを過ぎると一気にこう pH がトトトンと傾く、何かこうタイミングがねあるんでしょうね。これ初めてだからな、この計測。 7.88、
また戻ってるのか。7.81。面白いね。7.74、7.76。昨日よりも上がってるペーハーが。あ、でも 7.69、7.73。7.76、7.73。76。6だね。7.371、7.69、7.74。7.73。かな。うん。7.69か。71。7.71 だね。7.71です。今日は 7.71 で決定。7.71。昨日より上がったのかな。7.71。今日のペーハー目。7.71。不思議。7.78 から 7.69 に下がって本日 7.71、 またペーハーが少し上がりましたね。なんかあれですね、セオリー通りに下がっていくっていうのは違うんだな。上がったり下がったり繰り返すんだね。面白いですね。でみんなの、あのお待ちかねのね、お食事タイム、これからお魚たちにご飯あげます。今日もねこんな感じね、釣り堀の食いが影響しない程度に朝ごはんをあげます。なんか金魚が少しずつ大きくなってきてるような気がします。餌用のなんか肉食魚の餌になっちゃうこれ金魚だったんですけどね、まあ、ここに来て毎日餌ももらって大きい水槽で泳いで、まあ、彼らもそれなりに幸せなんじゃないかなと思います。よし、開けましょう。はいよ。
そこにあれですよね、こうこの池の底なんですけど、やっぱうまくねこう水が循環してるみたいで、金魚の糞とかほとんどないですね。綺麗にこうセンターにね、真ん中のこうろ過システムの方に集まるような水流作ってるんで、綺麗にね全部排泄物が真ん中に溜まってろ過されてますね。吸い上げがいいみたい。とてもね景勝が綺麗です。綺麗すぎるぐらいだなこれ。よし、残りも全部、はいよ。すげえ食ってる。全部の魚が一箇所に集中して集合してますね。今日が5日だから、水入れてあと4日で1ヶ月ね。やっぱ1月経つと安定しますね、水槽はね。なんらかんだやっぱ1月ですね。すげえ水の状態いいですね。この池にね、ちょっと魚の粒がまあ10センチ前後ぐらいのやつが結構多いんですけど、ちょっとモンスターフィッシュ、なんかねマゴイのね、なんか30センチ弱ぐらいのマゴイをね1匹放そうかなっていうのもちょっと考えてんですよね。でもそれな、釣りでかかっちゃったら大変なことになっちゃうんじゃないの。思いっきり引っ張られてね、ブチブチ切られるんでしょうね多分ね。でもそれはそれで結構なんか目玉で面白いような気もするんだよな。後々ねちょっと濃い考えてるので楽しみにしててくださいね。大きい魚がやっぱりぐるぐる泳いでると興奮しますよね。あと追川だな、山辺。山辺もねちょっとねここ話してみたいんですよね。俺山辺好きなんですよ。あの婚姻色がねたまらないので、あれもなんかのタイミングでねうまくこの辺の近所でねもし取れるようなことがあればちょっとね1匹2匹ねこの中に泳がしてみたいですね。楽しみですね。はい、ということで、本日の pH は、7.71、前日が 7.69 ね、 7.69 から 7.71、若干アルカリ方向にまた傾きました。でも計測始めた頃のだいたい 7.8 から7.69 ぐらいまでの間をね常に安定してさまよっているので、そのままの状態でねこのままコンディションいい状態続いてますので、またね明日からもね、ちょっと経過をね観察していこうと思います。それではチャンネル登録よろしくお願いします。そして本日もよろしくお願いします。釣り堀しみちゃんでした。また明日、バイバイ。